今日はついにニャンボミカが来てたから引いていくよ。OK。どんな性能なんや？こんな感じや。これって強いんか？知らねえよもっと上手い人に聞け。わかったしね。ラインナップはどうなの？知らねえよもっと上手い人に聞け。わかったしね。クソ茶番。それじゃあ引いていくよ。何が出るかな？どうせゴミだろう。は？なめてんのか？当たり前だろ。ていうか止まってるやん。いや誰やねん。こいつ持ってないだろ多いからめっちゃ止まって。いやお前も誰やねん。ていうか声カサカサやん。クソ笑った。なめてかかると潰すぞ。何回聞いてもクソ笑った。ていうか後ろど真ん中なってるやん。これは爆死の予感。確定枠は？ミカかも。いや誰やねん。お疲れ様でした。おまけ？ただの尺稼ぎだろ。